俺らの顔顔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 。いやということでね、岡鉄平の新チャントができたということで、僕もしっかり覚えていきたいと思います。さあ今日はですね、 FC 東京 J リーグ第33節サガン鳥栖との一戦ということで、ホーム味の素スタジアムに帰ってきました。 FC 東京で本当苦しかったんですけれども、なんとここに来て3連勝。いろいろ条件は重ならないといけないんですけれども、4位に入るとね、 ACL の可能性はありますんで、そことの勝ち点差も縮まってきたということで、これはねサポーターとしても夢が広がります。まさか名古屋浦和マリノス、ここ3連勝と思っていて少ないんじゃない？かなり鬼門も超えてきてるからね。とはいえ今の東京にとってのまた新たな鬼門は味下で勝ててないってことなんですよ。なので鬼門をしっかりとぶっ壊して4連勝をさらに上を目指していきましょう。そして今日の対戦相手、現在最下位、残留争い苦しんでいるサガン鳥栖ですけども、全然侮ることできません。むしろこの時期に残留争いしてる相手と当たるって一番何が起こるか分かんないからしんどいからね。じゃあ今日のスタメン見ていきましょう。中川がね、スタメン外れてるということで、ここまで本当絶好調の中川どうしたんでしょうか。ちょっとこれは心配です。小泉も引き続きベンチ外、前線の選手含めてみんな乗ってきてますんで、今日あたりそろそろ荒木がね、そろそろゴール決めてくれるんじゃないかなと思います。一方鳥栖のメンバーはこちら、なんといっても怖いのはマルセル・ヒアンでしょう。鳥栖のこの苦しい状況の中で一人でやっちゃうだけの力持ってるんで、ヒアンは本当理不尽的な能力なので、ここをいかに抑えるかポイントになってくると思います。展開としてはね、名古屋戦のように前から来る鳥栖のプレッシャーうまくかわして、東京もねカウンターで得点取ってほしいところです。今日は荒木にやってもらいましょう。ということで今日の観戦動画スタートです。鳥栖で一番好きな選手挙げるとしたら誰になりますか？今日はスタメンに復帰した、はい、マルセロ・ヒアン。どんなところがマルセロ・ヒアン魅力とかあったりしますか？ゴールもそうなんですけど、ボール持った時のスタジアムが湧くようなプレーがいいです。好きな選手いますか？この夏に復帰した久保君が。どんなところ魅力とかありますか？バカンスよ、推進力がある選手で、得点も決めてますもんね。鳥栖活動負けないぞ。We are from Nikki. France. France? Yeah. Bonjour. Bonjour. Bonjour and bonsoir. Bonjour. Now it's bonjour. Yeah. What brings you to this stadium? I came here so we can see the game for, you know, second toss. Since we live in Tokyo, it's one of the last game of the season, important game, so yeah, we come here to win, sorry. No, no, win FC Tokyo. Why do you support Sagan Tosu? Yes, Sagan Tosu. When I came into Japan, I had no favorite team in J-League. But after meeting someone who really loves Sagan Tosu, I became a fan of Sagan Tosu because I went to see several games in Japan. How much do you support in Ligue 1? Ligue 1? PSG. Oh, PSG. Yeah. What is impression a Japanese stadium atmosphere compared with Paris stadium? I think the supporters are really good in Japan actually. The group, supporter groups, they have a lot of songs and chants, a lot of, how do you say, banners and everything. It's really, really nice. In France, it's more like and Maruguchi sometimes. A little dangerous? Yeah. No, usually it's fine. We get more like okotteru more easily, maybe. But Japan is more support. Thank you. Please tell me the best player in Sagan Tosu for you. I think it's Marcelo Hian. Oh, very good. Yeah. He's scored 14-15 goals this season. Yes. Yeah, yeah. So thanks to him, there's still hope to stay in J League. Maybe next year. And I also liked what was his name? Yokoyama. He left, but he left to England. Yeah. Yes, he's a very good dribble player. Yeah. Yes. Thank you so much. Thank you very much. Have a good game. Yeah, you too. Have a good day. Thank you so much. Thank you. Bye bye. ちょっと桜ちゃんが久しぶりに挨拶しに来てくれました。キティちゃん。かわいいね。これどうしたの？このキティちゃん。ねえ。マトーナルドおまけだよ。前のマトーナルドおまけ。おまけでもらったの？おまけ。おまけでもらったのね。これは台湾ニットニーノです。これは何？ニットニーノ携帯です。ニットニーノ携帯？ニットニーノ。ニューと同じ種類ね。ニューと同じ種類なの？ニューと同じ種類の。あ、ごめんね。ニットニーノっていうやつ。かわいいね。進んでます。今ちょっとおにぎりに並んでます。これ前もいたよね。これはね、これはニットニー。
これは何だっけ。これは、うん、おマックのおまけだった。まあ、マックのおまけ。これはニットニーノは、これと同じニットニーノ。これとこれはニットニーノっていうの。ニットニーノじゃニットリーノ。ニッコリーノ。ニッコリーノ。今日のさくらちゃんの一番のお気に入りは。キティちゃん。キティちゃんがお気に入りということです。さくらちゃん、じゃあ今日、あ、行っちゃった。さくらちゃん元気そうでした。さくらちゃん今日勝てそう。今日は4連勝いけそうかな。頑張るぞ。よしさあ、ということで今日のスタジアムグルメ紹介していきたいと思います。私が選んだグルメがこちらですね。じゃじゃーん、太郎東京おにぎりというものを選ばせていただきました。今回ね、選手との特別コラボメニューということで、荒木亮太郎プロデュースのこの鮭マシマシおにぎり、そしてこちらは野沢大志ブランドンプロデュースの炙りたらこのおにぎりということです。荒木はね鮭、そして大志はたらこがね大好物ということで、このおにぎりが誕生したそうです。もう今日ね、試合前から結構めちゃくちゃのお客さんも並んでて、数量限定でいつなくなるかって心配だったんですけれども、無事買うことができましたんで食べていきたいと思います。さあ、それではいただきたいと思います。ちょっとすみません、雨なんで一回下にちょっとタオルしたいと思います。一旦すみません、便宜上ちょっと下に置かせていただきます。すみません。こういうの苦手なんで、うまく使える。マジで心配なんで、のり取り出して頼むよ。あ、のり巻くの失敗はありえないよ、本当に。まあ、いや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 、形は違うんですけど、負けること自体が大事だからね、まずはね。じゃあちょっとこの鮭おにぎりからいただきたいと思います。いただきます。うん、あ、鮭がね、思った以上に大ぶりです。具沢山でまず嬉しい。鮭がね、結構塩味が強めに効いてるんですよ。こういう濃い味付け好きだな。おにぎりとしてね、ほんとご飯とね、めちゃくちゃあって、ご飯がモリモリ進むような塩味がね、しっかりと効いた、味がしっかりとね、染み込んだおにぎりになってます。これめちゃくちゃ美味しいです。ありがとうございます。たらこも食べましょうか。いただきます。うん、こっちはね、結構あっさりしてるわ。大葉もね、一緒に入ってるんで、たらこの塩加減を大葉がですね、バランス取ってくれるような形で、すごいあっさりとした味わいで、炙りたらこ味わえて非常に美味しいです。ということで、おにぎり食べて めちゃくちゃテンション上がってますんで、今の気持ちちょっと歌にしたいと思います。歌はまたサザンオールスターズさんの津波です。亮太郎のおにぎりは鮭ブランドのおにぎりもいいね。たらこを言おうとしたんですけれども、ちょっと語呂悪くて無理やり入れられませんでした。ごめんなさい。でも本当にね、このおにぎり2つも大変美味しいですし、選手がプロデュースしたメニュー食べられるというのもファンとしても嬉しいですよね。太郎東京おにぎりさん、大変美味しくいただきました。ごちそうさまでした。相当チェックに時間かかってるな。
ったってことと、トスのキーマンマルセロヒアンをねちょっと自由にやらせすぎ、大使のセーブがなかったらこれ本当ドライって、よく失点せずに済んだなっていう前半だよ。このまま終わっちゃダメ、こういう試合落としちゃダメだから、上行こうぜ東京、まあ、後半頼むよ。持ち直して同点まで行きましたけど、トータル考えたら打倒かもね、あんだけ決定機作られたから。ただ最後本当あと一歩とも行ったからな、勝ちまで行きたかったです。正直悔しいですが勝ち点1のドローになりました。ということで東京対鳥栖1対1のドロー、残念ながら東京は4連勝ならずというところでした。最後の最後ね、だいぶ押し込んだ時間帯もあったんで、あそこで逆転までいければ最高だったなという試合でしたけれども、前半だいぶ押し込まれてね、決定に疲れたからね、トータル見ると妥当かなと正直思ってしまいます。いやそれでも今シーズンやっぱなかなか味の素スタジアムで勝ててないんでね、寂しいよねホームで勝てないとチーム盛り上がっていかないと思ってます。そこに関しては残念です。納得しきれない試合にはなります。どうでしたか、その何とも言えなくなっちゃうような試合をあれ下でやっちゃうのかって感じだし、上に行ける兆しが3連勝して見えた中で、まあ、ほぼなんか負けたみたいな雰囲気になってしまうのはちょっともったいないなっていうの、まあ、相手の、ね、順位的にも、ね、今日はちょっと勝たないとだし、またちょっと緑とファンと離されちゃうのかなって思うと残念な感じになっちゃいますね。
じゃあ森くん、はい、前半のトスにどうしても押し込まれてしまうシーンありましたけども、やっぱトスのアンカーの西田選手、はいはいはい、いやとても効いてるなと思いました。ハーフラインのところに顔を出してきて、うん、パスを両サイドに散らしていく、攻撃が幅広いっていうところで、うん、守備がしづらいっていう状態を東京は作り出されてしまったのかなと。なるほど、いやもうなんか本当に自分の意識してるかもしれない。すごいバッチリ解説感出してきてますね。はいはいはい、なるほど、はい、だからこそマルセロ・ヒアンが生きてましたね。生きてました。ということで、また ACL 届くかなところだったんですけれども、ここで足踏み。ただ負けてはいないんでね、もう残り5試合ですか、うん、大事に戦っていきましょう、うん、ということで、ここからの代表ウィークに入っていきますんで、少し J リーグはお休みになります。あれ神戸の方、神戸の方はちょっと私行けないので、あの神戸行かれる皆さんは寂しいよ。ああ、ちょっと託しました。じゃあ、託されました。お願いします、はい、ということで、私は代表戦最下の方はね、現地に行きたいと思います。ということで、神戸戦のね、配信でお会いしましょう。神戸行かれる方、魂託しました。それではまた次回お会いしましょう。さよなら。惜しかったね、最後本当ね。もうちょい、もうちょい、もうちょっと。この動画いいと思ったら高評価お願いします。